さあ、今日はですね、朝からお出かけでございますよ。ちょっと今日はほんまに出かけたくないねんな。出かけたくない。っていうのがね、昨日やな、夜、猫にご飯やろうと思って戸を開けたら、一匹やな、猫がバーンって出よったのよ、また。まあ、ああいうとこってね、猫って我慢できひんのよな。もう何ご飯とかなんか用事があってなんかこう出たいもしくは何かしたいと思った時に犬って我慢できんのよなあれ犬ってほんと我慢できんね。普段のしつけ犬はねしつけで我慢させることができんねんけどね、猫はあかんのよなあれ。でいつか多分そんな時が来るやろうと昨日は思っててんけど、で昨日はたまたまやねんけどね、いつも戸を開けた時って必ずやねんけど両足でブロックするんやんか、出られへんように。昨日に限ってね、猫の赤ちゃんに新しい何ちょっと大きくなってきたから猫用のベッドを入れよう思って、で段ボール切ったやつにタオル敷いたやつをたまたま片手に持ってたもんやから、開けた時にそのいつもと違うかったのよ。あれそれねパターンやねんけどな、いつもと違うことやって、で結果いつもと違うようにした結果やねんけども、一匹出よって、でもうなんやねんとかと思ったけど、もうしゃあないが早く帰ってこいよとか言って、昨日30分かなぐらい早く帰ってこいやとか言ってたけど、ニヤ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 出たことについてやねんな。出たことについて、まあ不安があるからニヤニヤ泣いてんねんけど、怒られると思ってね、出たことについて怒られるっていうのかな、どうしていいか分からへんから泣くねんか。あれな、特に2軍とか3軍ぐらいになってくると怒られたらどうしようとか、戻った時になんでお前だけ出てんねんみたいな感じになるのよ。んで結局30分そうやなぐらいで、その後もだから何もしないで見えたら中に入れようと思って待っててんけど、結果怖かったら隠れるのよな、あれ。猫って隠れんねやんか。近くに学校があるぞ。士官学校時代を思い出すな。んで、なあ隠れんねんけど、僕の都合だけで言うたら、今日はちょっと出かけなあかん用事があって、帰んのも遅いねん。今日はちょっと帰んの遅いねん、わざとね。わざとっていうか予定がちょっと遅いから。んで、って思ったけど、僕の都合だけのためにな、猫が動くわけじゃないから、で結果遅くまで待っててんけど、遠くでニャーニャーやな、小さい声でニャーニャーみたいな感じで泣いてて、でまあ早く入ってくれたらええねんけどなと思うんやけど、ああいう時ってね、犬は頭悪いのよな。犬は頭悪いね。わーって寄ってこようとした時に犬がわーって遊んでくれると思ってわーって行くねんな。で猫がまた逃げんねん、またな。まあ負の連鎖みたいなところから、結果2時ぐらいまで待っててんけど、結局家の中に入るっていうよりかアクションができひんままやねんな。向こうは怒られるかどうしていいか分かれへん。で僕の方やな、明日なっていうか今日やん、出かけなあかんから、もう今日中に帰ってきてくれんかな。普段はねすっと中入りよんねん出ることは何回かあったんやけど、ご飯やってる時に外に出たらご飯が当たれへんからっていうことだけでね、やっぱり出てもすぐ入ってくる時がほとんどやってんけどやで。で結果一晩経ってちょっと今日はご飯早めやってんな、早
早めにしたんが、僕がね、なんですか、僕が、例えば外に出るとか、何かアクションやな、机に座ってるだけじゃなくって移動すると、その動いたことによって周りのペットが反応するからやねんな。でちょっと早めに猫をご飯やって、でと思って下に降りてって、で普段やったらまあ何日かやな、まあ2日とか経ってお腹空いたらもう諦めて待ってる時があんねんけど、かといって外に出た子にね、ご飯やると外でご飯食べる癖がついて、帰ってこられへんねやんか。帰ってこない、だから家の中に入らんでも食べ物あんねんみたいな感じになるから、でも外ではやれへんってことにしてんねんけど、で今日もさやな、先にな、レギュラーでいてるやつは先に普通にご飯やらなあかんから、やった後で、おーい早く来いよーとかって小さい声にゃーって遠くに聞こえんねやんか、小さい声で、で早く来いよーにゃー出てこいよーにゃーどこにおんねやーにゃーって言ってね、で賢いやつやったらそれでヒュッと顔でも出してくれたら、おいでって言って捕まえて、ほんで家の中に入れんねんけど、ほんまに昨日の晩だからずっと近くに学校があるぞ、一晩な、学校時代を思い出すな、一晩外におったんやもんな。で探検したりもしないねんか、もうそうそう寒いから、で中にいてるやつもちょっと湧き立つねんな、あれ外で聞こえるから、でこれがねひどい時になるとこの連鎖で中にいてるやつまで今度出ようとすんねんな、このが、うんねなあ、もうこんな田舎でなあ、僕はまあどっちでも言われないけど、田舎で高い猫やな、この高い猫いいよんねんて、地元のあれが高い猫がね、うろうろしとったら捕まえて撃ってお金で撃ったらなんとかとかってなるから、ああもう史上最悪やんとかやって、で結局出かける予定っていうのは今日キャンセルできひんねやんか、予定があるから、でしゃあないからもうなあ、レギュラーの猫犬、モモンガで似合ってご飯やった後しゃあないから敷地内やな、最近はね外で罠かなんか仕掛けられてる時があったんやけど、基本敷地内、僕のまあまあ隣の空き地も含めて敷地からは基本出ない、建物の中とか屋根とかのとこにおるんやけど、どこにおるかが特定できひんけど、もうしゃあないから遅くなった時にね、食べ物がないからって言ってまた外に出たら困るから、しゃあないから外にご飯だけやって、でもあれよ、外にご飯入れにご飯入れて置いといて、で出てきたのこれやね、もう助けてほしいで、ただ単に出るだけやったらええんやんか、出たんやったらな、やったらええねんけど、またパクられたらあかなんやろ、またこんなわけわからん地元のホットラインみたいなの使ってね、あそこまた猫逃げたらしいで、捕まえたら俺のもんやみたいなね、アホみたいなやつおるから、この田舎は捕まえたら俺のもんやとかやつがおるから、ええんちゃうの、いっぱいいてるからちょっとぐらいもらってもみたいなアホがおるから、やけど近くに学校があるぞ、士官学校時代を思い出すな、まあ月がないわ、よりによってやで、ほんでもうこんな日に限ってな、予定入ってんのに、普通やったらやな、僕から頼んだ用事じゃないのにやで、
僕から頼んで用事じゃなかったら普通は前の日に電話してくるやろと思うねんけどな。普通やったら、普通やったらかかってくんねんて。明日お願いしますとか、時間明日大丈夫ですか、一切ないねん。でそれもまたね、イラッとさせんねやんか。でわざわざ僕らガソリン代使って、ガソリン代と、なんすか、ガソリン代に何時間使って行って、で感謝されへんみたいな、なやってくれんねん当たり前やんみたいな、もう助けてほしいで。で結局もうやめようかなって思うねんけど、これここでやめるとまた後ろに結局やらなあかんから、10日とか2週間交代するねん。またな、僕だけじゃないから、僕と相手とそのもう一人関係する人が出てくるから、遅らせるわけにいけんからと思って出ていけんけど、まあ、猫一匹のために、猫一匹のことやねんけど、そのためだけにやで、わざわざ出かけなあかんみたいな。昨日やったかな、兵庫県知事選挙に出る候補者の元尼崎市長の稲村さんやったっけがいてて、なんか昨日記者会見やってんのちょっと見てんけどね、あれぐらい気遣いのできる人やったらなとかって。確かにまあ稲村さんっていう人は後出しや、斉藤元彦と比べたら後出しやから、やっぱりキャラクターが作れるわけやねんな。僕ら稲村さんが仕事してる見たことないからなんやねんけど、キャラクターが作れてな、斉藤元彦がやってたことについて、とかとかじゃなくってね、やっぱり的確な答えが出せるっていうのは後出しやから、見てて、あけどな、こんなぐらい気遣いができて、なんかな、そういう人がおったらなんか今日も出かけていってこれね、で結局感謝されへんね、今日は忙しいとこすいませんとかあるやん、よくないねん、今日は今日のっていうとこは、今日のこの用事はね、行ってもね、お疲れ様ですとか、忙しいとこすいませんねとかもなくやん。その証拠に未だにやで、今日出かけてるこの状態でも電話も変わってけへんねん、普通かかってけへんみたいな。普通はかかってくると思うねんな、今日の何時って言ってんのに、大丈夫なんとか来んねやろうかとか、忘れてんちゃうとか、普通はないのそういうことって普通やったらあんねんで、少なくとも僕の周りではあんねん。何日に行くわって言ったら、午前午後でどれぐらいですかとか、なんかいるもんとか見るもんありますとか、僕んとこやったらあんねん。ないのよな、感謝されへん、感謝もされへんし、感謝しないやつやから何も言うてけへんみたいな。もう行きたくないねん、だからこういうのってほんま行きたくない。お金がどうこうじゃなくってほんま行きたくないねん。何って言ったらもう時間の無駄やねんな、時間の無駄が。これね、お金もらえるからとかでもね、できたら断りたいぐらいやね、ほんまに。今日のこのテンションでは感謝されへん。で、前もって電話の一本入ってくるわけでもなく、で、果てはやで、これ役職してるからやけど、行ったら
てないとかな、あんねん、こういう時はいてないとか、え、今日やったっけみたいな、はぁ、あ、みたいなこうあんで嘘やんとか思う人いてるけど、こんな人おるんやで、約束してても。お前もって言って前の日に電話ぐらいしてきてよって、僕が頼んでる用事やったら僕からかけんねんけどな、僕が頼んでる用事やったら前の日か明日ね、何時に、大丈夫ですかとかって前にすんねんけど、ないのよな。